big, huge occasion. It's a dream that I had for 7 years, but especially 6 years ago when I first walked onto this incredible property, historic 1901 Gasworks building, and I saw this vision for creating a destination restaurant in, well, beer Mecca. We have our beautiful big brewery, and we produce beer for 18 countries throughout Europe so far. We have a bar with 50 beers on tap, and another 25 in the next room, meaning 75 beers, which is the largest beer selection in the entire country of Germany. Can you believe that? We have a restaurant. We really like to be connected to the earth, to the planet, and to small producers that make incredible things. We are ready to see you here at the Stone Brewing Old East Drum Gardens Berlin. But really, we are a small, small part of this global revolution for great beer. Was uns alle das Glas der Bühne. Danke und Prost. So people can come, enjoy a great beer and a great atmosphere with friends and family. And to all of you, everyone who's been here, who's here tonight, or who's going to come someday, cheers. We'll be right back.
グレイさんから、ご挨拶をいただこうと思います。初めて私が、小さいロサンゼルスのバーに入った時に初めて、本当のビールっていうものを味わった時に、私のこの旅が始まりました。 It was by luck that I happened to be able to try for the first time the famous beer from San Francisco called Anchorstein。 その時ですね、初めて、口にしたビールがですね、サンフランシスコのエンカースティームというビールでした。And when I tried this beer for the first time, I had two reactions. One reaction was, wow, I did not know that beer could be this amazing. その時、2つほど、体験したことがありまして、1つが、こんなにビールが美味しいと思える、すごいと思える、体験を初体験しました。And my other reaction, honestly, I was angry. もう一つの反応がちょっと怒りを感じました。そうです。Because I realized at that moment all of my previous beer drinking years that have been stolen from me by the lies of a man. なぜかというと、今まで飲んでたビールが全て嘘なんじゃないかと思ってしまったからです。Because they were telling me for years that that industrial stuff was beer, and now I knew better. 今までいろんな、大手の方にこれがビールだと言われていたところ、これを味わった瞬間に全部嘘だっていうのが分かってしまったからです。And it's hard to imagine today, but this was a time when craft beer was not known at all. この頃
はですね、まだクラフトビールということが誰もが知らないような頃でした。We didn't have the internet or social media to help spread the word, and there was less than 1% of the beer sold in the United States was craft beer. まだまだインターネット、SNS なども発展してなく、アメリカでいうとまだ 1% にも満たないぐらいのクラフトビール市場だった、時期です。So I was very inspired by this, and I felt like I needed to join the fight, the revolution for great beer. その時にですね、私も、アメリカで、始まろうとしている、クラフトビール、いわゆるこの革命を、起こしていかなければいけないと思いました。Because craft beer is a revolution, am I right? クラフトビールは革命です。どうでしょうか皆さん。Brothers and sisters, for too long we have been lied to. 皆さん、長年私たちは嘘をつかれてきたんです。For too long we have been oppressed, and I say no more. 長年こんな騙されて、もう私はこれを許さないと言ってます。Are you with me, brothers and sisters? Yes.So we are up here with my compatriots, my brothers, and all of my brothers and sisters out here to help bring great beer to the world because we deserve it, do we not? はい、皆さん、今日はこの上に立っている皆様と、あと今日参加している皆様と一緒に革命を起こしていこうじゃないかと思っていますが、いかがでしょうか？So my partner Steve Wagner and I officially joined the fight in 1996, 20 years ago when we opened up the Stone Brewing Company. 私のパートナー、スティーブ・ワグナーと1996年に、ちょうど20年前ですね、この革命に参加しました。And even though craft beer has been amazingly successful, and even though I can come all the way to Japan and see my brothers and sisters of craft brewing and craft beer passion here,Our fight is not yet finished. このようにして、日本の皆様と、一緒にクラフトビールの革命を起こせる皆様と、一緒に時間を過ごすことは本当に幸せですが、まだまだこの戦いは長いです。There are still out on the streets at this very moment. There are still poor lost souls who have not yet taken craft beer into their hearts, brothers and sisters. 皆様もご存知だと思いますが、まだまだクラフトビールという文化に触れていない方が多くいらっしゃるかと思います。Do not forsake them. Reach out to them. Bring them into the fold. 皆様、この方々を無視するのではなく、この文化に参加するよう促してください。Because together we know that a world with great craft beer is much better than a world black and white and no beer other than industrial beer, do we not? 皆様もご存知だと思いますが、クラフトビールなしの世界よりはクラフトビールあり、そして、より楽しい文化があるということは知っていると思いますので、ぜひ招待してあげてください。 So literally together we are changing the world. All of you and the good work that you do, your passion, your heart, your spirit, and the work of these amazing people on the stage with me, it is a fight together to help people understand that there is such a thing as amazing beer, and I thank you very much.世界には本当に美味しいクラフトビールというものがあることをぜひ知り合いなどに広めていって、これは戦いになると思いますが、この舞台の上に立っている、文化を広げている方々を含めて全員でこの、クラフトビールという文化を伝えていきたいと思いますので、よろしくお願いします。コメントをいっぱいいただきましたけど。
is today, and people were not interested. 20年前に会社を設立した当初は、やはりクラフトビールというものの認知は全くなく、誰もが知らないような文化でした。20 years ago was actually the year that the first bubble burst in craft brewing in the United States, and it suddenly fell out of favor. 20年前はですね、ちょうどアメリカでいうと一番最初のクラフトビールのバブルが弾けた時期でした。But we, Steve and I, believed in what we were doing, and we believed in our passion of great beer, and we believed that people deserved better. パートナーのスティーブと、美味しいビールは必ず、広まる、ことであろうと思って、その夢を、2人で語り合いながら、このビジョンを、突き進めました。And so we opened our doors with just four people.4人だけ。And today we have nearly 1,100 people that work for Stone. 設立当初はたった4人で始めたところだったんですけれども、現在は1100人のスタッフと一緒にこの改革を進めています。And it is all of you that make the world of craft brewing possible. Thank you.皆さんのおかげでクラフトビールがここまで広がったと思いますので本当にありがとうございます。実際にアメリカでもそうやって手応えを感じ始めたのってどれぐらいなんですか？クラフトビールの感じ。クラフトビール started to gain popularity around 2005-2006 when it started to get this critical mass.2006年あたりに、いわゆる、大手なども含めて、ちょっとした注目を浴びるような、ことを感じました。But it was, really around 2008 that I think that, for me, it finally started to feel like it was, becoming successful. That was also the same year we started exporting to Japan, so maybe there's a connection. 2008年ぐらいに初めて、自身も含めて、成功にの方向に行ってるのかなと思い始めて、ちょうど2008年も日本への輸出が始まった頃でした。なのでちょっと運命を感じてます。アメリカと日本の輸出が同時に成功したっていうのは、どういったきっかけで日本とパイプができたんですか？1982年にですね、名古屋に3ヶ月ほど滞在しまして、結構、日本の歴史、日本との関わりは、昔からあります。I was, just, 18歳 at the time. And, Japan was so influential on me in ways that I can't even explain.当時は18歳だったんですけれども、私の、人生においての影響は多大なものでした。 the spirit and the honor that the Japanese people and the Japanese culture, express really became a part of, my understanding of the world.その時、日本の風習、日本の魂であったり、人へ対しての尊重を含めてそういうものを吸収することによって、私の今があると思っています。 So if you come to the Stone Brewing World Bistro and Gardens in, San Diego or in Berlin, if you enjoy food at our restaurant, you can see this influence. It's, throughout everything that I do, this amazing Japanese influence.
日本で受けたこの影響というものは私が関わる全ての業務、ストーン皆さん、アメリカの方のストーンであったりベルリンのストーンであったり、私のやっているレストランとかを、来られた方は分かると思うんですけれども、この日本の魂、この日本の風習、心というものは、全てにおいて、導入していると思っています。昔から、長野トレーディングの、アンドリューさんからずっとアプローチをされていて、日本にどうしてもストーンブルーイングを広げたいというアプローチを受けている中で、いろいろ話し合っていくうちに、今の、このように実現したような形になっています。And the first year I said no, and the second year I said no, and the third year I said maybe, and then I said yes. 1年目は断りました。2年目も断りました。3年目でちょっと考えます。そして4年目で初めて一緒にやりましょうという話をしました。決め手は何だったんですか？Somebody who was so tenacious and did not give up and explained to me many, many times how he understood our standards and would hold the standards. I knew that that was our right partner. 何回も断っている中、熱心に、どのようにしてストーンのコンセプトを含めてビールを守っていくか、どのようにして美味しく提供していくか、その品質管理を含めて熱心に毎年毎年アプローチしてくれる彼に、彼を信用しようと思って、始めました。日本ではクラフトビールブームが来てるって言われてますけど、グレッさんもそれ感じてます？クラフトビールのブームが日本に今来てるって言われてるんですけど、それもグレッさんも実感してますか？日本でもクラフトビールのブームが来てると思いますが、皆さんもどうですか？感じてますか？こんな風に日本もすごい盛り上がりを見せているんですけども、日本を代表する、クラフトビールを作っているライアンさん、どうですか？最近の日本ブームが来てますか？テスティングテスティング、すごい前や。俺は負けないようにね、頑張りますよね。日本のクラフトビール、今ブームってブームと俺はとても思いません。で、まあ、90年代と終わり頃で、一時的にはね、ブームになって終わってしまって、でそしたらね、地ビールからクラフトビールっていう感じになったわけですよ。地ビールはね、何？地ビールはね、町おこし、観光客を誘致するためだとか、いろんなビールの関係ないことがの目的だったんですよ。こういうクラフトビールが2000年以上で、やっぱりね、ビールがメインで、ビールを通して、ね、いろんなことをね、実現しようとするということですよ。でそれ地道で日本人らしくちょこちょこ一歩ずつで、いい風にマーケットが開いてきてるんじゃないかと僕は思ってます。まだまだブームと思いません。ブームじゃなくて着実に少しずつの
です。感覚です。そうです。で、やっぱり日本のクラフトビールというのはね、やっぱり日本ほど日本の消費者こだわってる職人がないんですよ。もうすごい日本人が、だから日本人の消費者のレベルに値するビールがまだ少なすぎるんだよ。もっと立派なビールが増えてこないとマーケットはそんなに伸びてこないんじゃないかと俺が思ってるんです。朝霧さんどうですか？そう、僕はね、やっぱりブームっていうのは、確かに地ビールブームっていうのは規制が変わって、グライアンが言ったように1994年に日本でバブルが崩壊して、それで地域経済なんとか盛り上げなきゃいけないっていうので、ビールが道具にさせる、そういう時代はブームだったかもしれない。でも今はあえてムーブメントっていうのが今回思います。お客さんとかともよく話す機会が多いと思うんですけど、はい、そうですね、ただやっぱりお客さんたちというか、皆さんやっぱり新しい時代のビールを知ってですね、やっぱりそういうものを求めている気持ちはすごい伝わってきます。ただいろいろ海外の人とお話し聞いたりしますと、例えば周りの国、オーストラリアとかニュージーランドとかタイとかですね、その周りの国のクラフトビールの伸びる、その伸び方と比べると、日本のこの今のブームというか、まだまだ緩やかだなと、そういうふうに思います。確かにそれは言えてるかもしれない。ちょっとスローかもしれない。一つあるのは酒税の問題があると思います。酒税の問題、はい、どうしてもやっぱり周りの国と比べてやっぱり一杯の単価は高いじゃないかなと思っています。あとはやっぱりライセンスを取るのがすごく難しいんですよ。これも同じく活性化された酒税の話ですね。酒税も大事だけど、製造免許を取るのは、ね、難しいに違いないんだけど、問題はそこじゃないんだよ。日本の消費者に十分に美味しいビールは足りないんだよ。もっと、いや、これ本当にビールのために、もっと純粋にビールのためにね、そういう会社がね、もっと、いや、ほとんどの地ビール会社がメインがビールじゃないんですよ。違う分野でお金儲かってるわけですよ。こういう純粋なビール会社は少ないんだよ。純粋なオーナーブルワーの会社っていう形のところが増えてこないとダメだよ。少しずつは増えてきてます。 So I have a question for all of you。皆さんに質問があります。 Are the industrial brewers very, very powerful? 大手のビールの力は日本ではいかがですか？かなり強いですか？ Okay. But we, the people on the stage and the great craft brewers, we get to make amazing beer.今このステージに立ってる一緒の仲間と一緒に、本当に美味しいビールを作ることができます。 Can the industrial brewers do that? 大手のビール会社はできますか？ We with all of you get to inspire passion with people. Can the industrial brewers do that? No! 私たちは日本の皆さんにいいビールの情報、情熱を与えることができます。大手のビール会社はそんなことできますか？ So, brothers and sisters, it is an unfair fight. 皆さん、これは、フェアな戦いではありません。 And they have no chance. で、彼らは勝てる要素がありません。
進み方、いわゆる大手との戦い方は is to never forget that it is indeed a fight. And unfortunately, because of the rules set, it is us against them. やはりこれは長い戦いであって、残念ながら、やはり相手は非常に力があるということで、一緒に歩むことはできず、我々対大手という形にしかできないと思います。So we must honor the independent craft brewers, the people who are doing it because of their passion, because of their heart, because of their soul. だからこそ、独立して大手ではなく職人でやっているクラフトブルワリーの一つ一つの会社をちゃんと尊敬して、守っていって、一緒に、動いていかなければいけません。 I don't know about you, but I don't want to live in a world without Baird Brewing, without Coedo, without Thrashzone, and without Stone. How about you? 皆さんはどうか分かりませんが、私はベアード、コエド、スラッシュゾーンなしの日本のクラフトビールの文化をビール文化の中で生きていきたいと思いません。皆さんどうですか？ Your passion is our lifeblood. We can't live without you. 皆さんの情熱そして愛情なしでは我々は生きていくことはできません。ありがとうございます。すごい愛情こもったコメントもありますけど、もともとコラボレーションも過去にされてますよね。そういうきっかけはどういう経緯があってコラボレーションすることになったんですか？そうですね、クラフトビールはね、特にね、世界中ですごい、やっぱりね、普通の業界が結構ゼロソンコンペティションというような感じになってるんですよ。クラフトブルワーたちが本当にね、協力し合ってるわけですよ。コラボレーションブルーイングが、それはね、一番ね、ああいう子たちの、こういう教育っていうようなものが現れてきてるわけですよ。で、僕らね、4年ぐらい前で、ストーンブルーイングと、こういう日本のね、東北のね、津波と地震があって、で、そういうこういう、で、その後で、ストーンが僕ら呼びかけてくれたんですよ。で、日本のために僕らなんかね、できるんじゃないかと、一緒にね、日本のブルーベリーと一緒にね、サンディエゴでビールを仕込んで、で、そしたら仕込んだ売り上げが全部日本に寄付するというような、で、本当にね、こういう業界がこういうケースがね、僕らだけじゃないんですよ。数え切れないぐらいはあるんですよ。アメリカだとそういうのがポピュラー、日本ではあまりそういう日本同士は少ないんだけど、アメリカは多いんですよ。で、多いということで、で、やっぱりマーケットが、ね、ますます大きくなってる一方じゃないですか。でもね、その中でもね、みんなね、やっぱりある程度協力的に競争し合ってるっていうような、素晴らしいことだと思うんですよ。だから僕のね、俺の希望が、俺日本の部は日本でやってるって、で、日本国内でこういう、まあ、ブルワーのレボーは別の話だけど、普通のブルワーがね、ただ雇われるサラリーマンだ、日本で。で、会社、日本のクラフトビール会社同士で、そういう好意的な、やっぱコラボレティブな関係がもっとね、深くなってほしいなと、俺もと思います。杉さん、どうですか？そう、やっぱりさっきも話が出た長野トレーディングさんのアンド、彼がきっかけになって最初のきっかけを作ってくれたんだけど、やっぱり
こうミュージシャンがステージ上でこうセッションするみたいな感じ。だからそのビールをどうやって売るかとかそういうことではなくて、なんかこうお互いにアイディアを持ち合わせて、普段自分たちのやり方だったら出てこないものとかこうその場で森で作っていく、そういうところがすごく面白いんですよ。今までの会社と会社の間での共同研究とか商品開発とかのアイディアって絶対ないようになるんですけど、今回は去年ジェレミーがストーンから小江戸に来てくれて、それでやっぱり日本に来たらフレイクも日本のことに興味持ってくれたように、ジェレミーたちも日本のことをすごく関心を持ってくれて、何かやっぱり日本限定を伝えたいように、その時が6月だった。だから6月の埼玉の何かこうアメリカにもなくて、でその時はニュージーランドのマネージプロジェクトの彼らの人たちに、日本でしかないようなものって言った時に梅があった。埼玉に大きな梅林がある、その梅の林から青い梅を摘んできて、これもやっぱり農家たちなんですけど地元の付き合いで連れてきて、それをミュージーから来たシャンドレのバレルにつけてバレルエイジして出した。セゾンスタイルの部分がちょうど雨が降ってるその日に仕込んで、こういう雨のことをつぶっていうんだろうって話をして、梅の雨って書くじゃないですか、だからつぶせずに、ビーフスタイルはフレンチせずに、なんかこういうのすごく楽しいんですよ。多くのビールはアメリカに行ってしまったんだけど、少しだけ日本で取り次ぎにすることができたり、飲んでいただく方もいるかもしれない。すごくコラボレーション楽しいです、純粋に楽しい。ただ音楽いただくと一緒に松木さんどうですか、なんか将来的にこう古谷さんとコラボしたいとかそういうのありますか。そうですね、私たちちょっとまだビール作り始めて5年というところでまだまだ勉強中なんです。なんで、まあ、ちょっとこちらから企画を持ちかけてコラボさせていただくような、まあ、そんな具合でちょっと勉強していきたいと思います。コラボレーションについて話しましたけど、ちょっとまた話が変わって、クラフトビールっていう言葉、日本だと今クラフトビールって言葉がやっとこう徐々にいろんな人の耳に聞こえるようになってきたんですけど、アメリカではクラフトビールっていうワード自体はどういうふうに今捉えられているんですか。When people say craft beer, it means something special. It means something that is non-industrial. It means something that is, you can expect more flavor, more character, more passion. アメリカの方でクラフトビールと言われるとやはり職人気質、味が豊か、香りが豊か、美味しいというイメージが、アメリカでは、定着しました。クラフトビールという言葉はね、アメリカでもね90年代の、半ばぐらいか終わり頃 でそういう言葉なかったわけですよ。でアメリカね1980年からクラフトビールをクラフトビールじゃないや、マイクロブルーイング でずっとマイクロブルーイングっていう、でマイクロブルーイングの中で自分はマイクロブルーリーか自分はブルーパブで、クラフトビールってことはね、たぶんね、90年代の半ばか終わりぐらいでなったわけですよ。たぶんなぜかというと、シエラネバダだとか、いろんなね、80年代でやり始めて、で15年ぐらいでもう頑張り続いて、で結構大きくなったわけですよ。でマイクロって超ちっちゃいということです、なんですか。だからね、やっぱりこういう規模は関係ないんですよ。本当にクラフトで、クラフトよね、こういう手作り、こういう癖で勝負するということで、素晴らしいこと。で、
僕らベアクロインが日本で沼津2000年で設立したんです。で僕らちょうど日本はね、細川政権の下で規制緩和によってジビエルが生まれたわけですよ。で1995年ぐらいで生まれたわけですよ。あれはジビエル、ジビエルの時代だったわけですよ。97、98年、完全にね、ゼロから300箇所ぐらいのブルーに増えたわけですよ。あれ終わってしまったわけですよ。終わってしまった。で、僕らね、2000年でベアブルーが開いたときは、もう本当にね、地ビールイコールまずくて高い。だから僕らね、一回もね、地ビールという言葉を使ったことないんですよ。クラフトビール、クラフトビール、クラフトビール。で、だんだん、地ビールの時代で90年代で町おこし、観光客の聖地で、いろんなのも本当にね、ビールは関係ないことが、ね、多くて、でそれはね、終わってしまったわけですよ。97年、8年ぐらいで。残念だけど、そうですね。2000年以降で本当にクラフトビールって何、やっぱビールを優先してビール妥協なし、もう本当にね、もう職人スピリッツを込めてやってる部分でっていう、それがクラフトビールのスピリッツですよ、ね、今。まあ、ここに今日すごいスピリッツを熱いスピリッツを持ったプレイヤーさんがいっぱいいるので、もし今日質問をしたいことがあるっていう人がいたら、ぜひ。もちろん一緒に。ありがとうございます。どうぞ。それは非常に難しい質問ですね。I dream of a world where people understand craft beer, they understand great food, they have turned away from the industrial, but I think this is a lifetime battle. 理想は、やはり、世の中の皆さんがいわゆるクラフトビールを含めて味にこだわる、いわゆる大手ではなく、やはり自分の好きなものを追求していくという文化を理想として思っていますが、なかなか難しい戦いではあるということを、まあ、認識しています。他に質問ある方いますか？さっきの話で、日本とコラボがすごい好きっていうなんか話だったんだけど、なんか他に日本のブリュワーとなんか喜んでコラボするなんか予定とかありますか？やろうよ。
ヘアソードはね、白髪が出るし、もっと俺はね、あの、吹いて見えるし、もう本当に俺も、うん、で、ますますはね、髪の毛はね、少なくなってきたし、俺多分ね、もう中年の親父としてはね、頑張っていこうと思ってるんですよ。よろしく。Oh, there she is, Sarah over there. Hi, Sarah. There's Sarah. Sarah Chan. うちの、妻のサラです。For some reason, she likes hairy men, so I said okay. 理由は分かりませんが、彼女は、毛深い人が好きということなんで。でも、で、こういうことになってます。新婚さんなんですよね。ゴジュハンです。together ゴジュハン。いや、5年半も、はい、結婚してます。Okay. And you guys can just tell me individually the number.
support craft beer, then craft beer will flourish. If we allow industrial beer to take over, then it will be difficult. So we must really hold tight on independent craft beer. 皆さんの日本でのクラフトビールブルワリーいっぱい存在すると思いますが、その一つ一つをサポートしていく、それが一番大事であって、サポートしていくことでクラフトビールの文化が広がっていく。皆さんがサポートしなければクラフトビールのこのムーブメント、この文化というものは広がることはないと思っています。これは日本関係なくアメリカも世界もそうだと思いますが、やはり皆さんがクラフトビールの文化をサポートしない限りは広がらないと思っていますので、ぜひ今後もクラフトビールのこの文化を皆様広げていってサポートしていってください。ライアさんはどうですか？クラフトビールのこれからのベアードと含めて、クラフトビールのこれからの展開とか、どうなってほしいなとか、希望も含めてどうなっていくと思いますか？だから僕らがもう2年前ぐらいで伊佐半島修善寺ですごい僕らの有名なようなブルーリーをやっと作ったんですよ。で僕らも本当に2000年で設立して、でこういうこんなにね大きなブルーリーじゃないんですよ。でみんな日本人が来ていただいて、でおおすごいすごいでかいでかいって、で僕らねそれはね多くともね、今のストーンよりもね、多分ね、3分の1か4分の1ぐらいしかキャパシティないわけですよ。ここでやってるのはすごいリズムであるし、で、キーがもっと日本人がね、もう本当にね、よっぽどのいい酒が大好き、よっぽどのいいウイスキーも好き、焼酎も好き、でやっぱりよっぽどのいいクラフトビールがね増えてこないとダメですよ。増えれば増えるほどね市場がね広くなっていくんですよ。だから僕らね、ああいう意味ではね、僕ら自社としてはね、できることは一生懸命妥協なしで絶えずに頑張ってやり続けるってことですよ。ただそれ以外は僕ら何もできないんですよ。何もできないんですよ。だから頑張ってこだわってお金をかけて、で僕らを見ていただいて、いやこれはね僕らもできるんだよという、そういういろんなところにインスパイアさせていきたいなと思うんですよ。ありがとうございます。そう、僕たちも、この9月から新しくブルワリーを作りました。埼玉県の東松山というところにあります。そこでやっぱり井戸を掘って水を確保して一つ一つ作っていきたいんですよね。で、できるだけ皆さんの日常の近くに行きたいと思ってるんです。クラフトビールは決して特別なものじゃない。だから気軽にいつでも飲んでもらえるように、やっぱりインディペンデントに自分たちの手で美味しいビールを作ってきた、本当心からそう思ってます。はい、ありがとうございます。楽しみです。ですね、僕たちの、私がやってるブルワリーはですね、1回の生産量が300リッターぐらいなんですよ。で、まあ、そのぐらいのレベルのブルワリーの目線でちょっとこの将来どうなるかっていうのをちょっと考えてるんですけれども、
で、まあ、私たちが免許を取ったのが2011年なんですけども、でそれぐらいの後ですね、小さいブルワリーが今すごくいっぱい立ち上がってきてるわけです。それで、僕たちもその一つなんですけども、おそらくこの3年ぐらいの中で、そういった小さいブルワリーの中でうまくいった人たちは次のステップに進んでいくはずなんですよね。でその時に面白いことになると思います、yeah. というのも私にはたまに東京のパブで飲んだりすることがあるんですけれども、まあ、どこのお店に行っても並んでるタップの顔ぶれは一緒、まあ、皆さん、まあ、ちょっと何て言うんでしょうか、その相手の不足になっていらっしゃる感じがします。もう美味しいビールはもう決まって、まあ、決まってまして、まあ、そのベアードさんとか小泉さんとか、まあ、シガポイントさんとか、まあ、同じ顔ぶれになってますので、で我々この2010年以降にですね、立ち上がった小さいブルワリーがどんな風になっていくかで、今後のクラフトビールのシーンは、なんて言うんでしょうか、ちょっと有機的にこう、つながっていったりですね、するかなと思っています。じゃあ、お客さんみたいにこう小さいところからも、どんどん日本を盛り上げていきたいと思います。最後グレッグさんに最後のメッセージを皆さんに言ってもらって、もう一回乾杯でこのトークセッション締めたいと思います。最後に Okay everybody, I have a special request. Yes. 皆さんに、一つ、リクエストがあります。 Two things. One, I'm going to ask to turn the house lights up and we can take a big selfie. この会場のライトを全部、つけていただき、セルフィーを撮りたいと思ってます。 okay, can we do that? いいですか？ Look excited, okay? 楽しい感じでお願いします。To say hello to my team in San Diego. 二つ目のリクエストは、私のサンディエゴにいるチームにこんにちはとハローと言ってほしいです。So I will take a short video and I would like you to say Team Stone, 乾杯。では今から短いビデオを撮りますんで、チームストーン乾杯と皆さん言っていただけますか？That way they will know, all the people in San Diego at Stone will know that all of you care about our beer, which is so awesome. それができれば、これを皆さんの、私のサンディエゴのチームに見せることによって、皆さん日本の方も応援しているということが分かりますので、ぜひお願いします。 Okay, so one practice, okay? 一回練習で。 3, 2, 1, Team Stone! One more practice. もう一回練習で。 3, 2, 1, Team Stone!
How about on the sidewalk? ぜひぜひ、ご飯屋さん飲んでいってください。ありがとうございます。